はい、どうも。ビートが小さいスモールです。はい、多分このくらいが普通なんじゃないかなと思うんだけど、僕の地域なんかめちゃめちゃかっ飛ばしてるビートばっかりで、他の人のはめっちゃでっかいです。僕のがね、小さいし生え切れしてます。どっかね、この辺すごい生えてないです。で、ぼっこが刺さってて、こっちにもね、ぼっこ刺さってます。こっち側は肥料が少なく入った方です。でね、右側が85キロ入ってる方です。262UF っていう肥料が85キロ入った方です。ちょっとね、今ここだけ見ると生育差ありそうに見えるんだけど、もうちょっと進むとね、ありません。で、この青いぼっこのここね、左側4列だけが 262UF85kg ね。で、この青いぼっこがあるところからは右が尿素だけ、若干ね、この辺大きさ違うように見えるけど、あんまり変わり映えしないです。ずっとね、ずっと行く時間はないよね、みんなね。ちょっとね、早送りで行けるかな。あんまり変わんないよ。今ここはね、尿素のところです。これずっとほとんど畑の端の方までね、尿素だけです。で、ここ 1,2,3,4 がビートの肥料、 262UF っていうやつが85キロね。あんまり変わらないでしょ。若干大きく見えるかなっていう程度です。です。肥料はね、追肥2回ほどしました。途中でね、どうしようもなくなって尿素を10キロ、いや8キロだな、あれ。8キロ追肥した時の気持ちがこちらです。5月26日です。朝ね、6時半ぐらいなんだけど、全然追肥をする気じゃなかったビートの追肥をしようと思います。なんかね、寝て起きたら無性に追肥したくなっちゃって、いろいろ葛藤してたんですけど、どうしてもね、気分が収まらないんでやることにしました。摂取する量はね、だいたい7キロから8キロぐらい、そのくらいをめがけてやりたいと思います。これさっき追肥したところです。あれ、ビートもいないね。あ、こっちにいた。こんな感じでね、生えてないとこいっぱいあるからね、ひどいよ今年。そしてね、その後に硝酸カルシウム10キロ追肥してます。これが6月、6月ね、多分6日です。6月6日に硝酸カルシウム10キロ追肥してます。やっぱりなんか小さいね、これね。ここが尿素だけ、こっちはビートの肥料。よくわからないでしょ。で、これ 1,2,3、 ここだけがちょっと肥料の量が多いのね。で、ここ防除畝なんだけど、こことここは肥料の量が違います。今はよくわかりません。で、なんかね、うまく発芽が揃わなかったんだよね。これこのくらいが普通の大きさかな。 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11。 去年やね、一昨年の動画を見返してもはしご50日ってだいたいこのくらいの大きさだったんだよね。今年ね、ビート調子いいんじゃないかな。多分いらないって言われたら調子がいい。で、ここ
青と赤いボッコが立ってて、で枕があってね、まあ、これ地域のねメインの通りに面してるところなんで、もしかしたら通ったことがある人はいるかもしれません。で今のところはスイートコーンが前作です。こっちは小麦が前作の場所、ここも同じようにね、これこっちがね肥料薄い方で、こっちが肥料濃い方です。でまた青があって、こっちがビートの肥料が濃い方で、こっちが尿素だけの方です。あんまり変わんないでしょう。変わんないんだよね。ただこっち側は生えてないんだよね。ほらなんかどうしたのって感じなんだけど、多分霜に取られたかなって自分では思ってるんだけど、この辺だいぶ生えてないです。いなくなったのか生えなかったのか、機械トラブルなのかははっきり分かんないんだけど、なんか生えてないんだよね。残念です。ほらやばいでしょ。でもあっちの奥の方に行けばね、もうビシッと生えてるんで、この辺は生えるのもね遅かったから、マイナス2度マイナス3度とかね3日連続ぐらいできてたんで、もしかしたら霜にやられたかなって勝手に思ってます。1234567891011枚目、今年のビートはねこんな感じです。杉菜が腹立つよね。これがなんかいい除草剤ってないかな、杉菜専用みたいな。